我々ゴルフクラブ2021年1月22日から24日の間、神戸は新開地にあります、神戸アートビレッジセンター、いわゆるカブックという劇場で、公演をさせていただきます。救うか殺すかしてくれというタイトルの、公演です。5年前あれだけ寂しかったんだから、今はじゃあさぞ寂しくなくなっているだろうと皆さん大思いでしょうけれども、まだ寂しいです。5年間の寂しさが蓄積されております。恐ろしいですね。その育ちに育った寂しさを使って、公演を作品を作りました。よかったら見に来てください。配信もあります。配信にはアーカイブもあります。そちらの方もよかったらチケット買ってください。でね、劇場に足を運んでいただくことが可能な方は、ぜひ足を運んでいただきたいと思います。なんたってね、我々寂しんぼですから、来ていただけたら本当に嬉しいと思います。古畑任三郎でした。